刹那の栄光に浸っているがいい。頂点に上り詰めるのは私だ。我らはこの地より天下を伺う。皆の尽力に期待している。私をお呼びですか。俺引退するからさ、後継者はあんたってことでよろしく。お任せあれ。呼びました。私は引退を考えている。信頼できる貴君に後を頼みたい。いいですよ、お任せください。貴君のそばにいて貴君を守りたい。その思いがあふれてやまぬ。私のことを貴君はどう思っているのだろうか。返事を待っている。貴殿の存在が私を癒してくれる。ずっと一緒にいてほしい。俺もあんたを大切にするさ。愛想尽かされちゃたまんねえ。あんたほどいい女はいねえ。大事にするさ、一生な。私も貴殿を支えられる存在になれるとよいのだが。これからは我が知略、義兄弟のために使おう。こう見えても情に熱いんだ。あんたを見捨てる真似はしないぜ。
あんたの義兄弟になれてよかったぜ。楽しく生きていこうな。私と貴殿が組むのだ、我らの道。どんな英雄も阻めまい。我が策がついえたわけではない。新たな地で再起を果たすのみ。くそ、どこに逃げた。まだ遠くには行っていないはずだ。おいおい、よくも集めたもんだ。貴重な資源だ。大事に使わせてもらおう。よく貯めたものですな。よし、パーッと使っちまおう。おい見ろよ、あいつが例の。ああ、戦場の死神ってやつか。おっかねえな。戦ぶり見事の一言、その武極みに達したのではないか。そうありたいと願うが、まだまだ未熟な身、日々勉強せねば。あんたの腕、さすがだな。助かったよ。さすがだな、キクンに任せてよかった。今夜の戦果はこんなもんでしたぜ。あるところからはどんどんむしり取ってやりやしょう。
太平の世は目前、浮かれることなく最後まで進もうぞ。我が都市、栄華を極めるか。力を入れた甲斐があった。俺の町もでっかくなったな。突っ返すのも不遂かと。我が町も盛況になったものだ。後で俺にも分けてくださいよ。我が策、まずは成功か。さらに飛躍すべく次の策を練らねば。こいつは夢じゃねえよな。天下を取っちまったぜ。みんなこれからもよろしくな。今後もおそばに使え。力を尽くしてまいります。
ついに頂に到達したか。天は一つとなった。我らの地位をこれよりは民のために使おう。もちろんですよ。とりあえず今はパーッと騒ぎましょう。